tenía más de dos tres cosas. Yo me quería sobre la novia. Thank you.
はい、もう一回、うん、米本に入れます。ワンツー踏み込んだ米本、およく足出しました。縦長いと上田のマッチアップ、上田冷静にノーファール、樋口前で引っ張ったところを一人だけ最後、まあ、背後に出てるのでマンマークがいないんですね。最初の立ち位置だとユンカーかなというふうには思って見てたんですけど違いましたね、はい。まあ、同じ形でやられたのはちょっと名古屋側からすると良くないことじゃないですかね。まあ、取り消しになった得点同様また鈴木、同じ鈴木です。すごいですよね。でも、はい、外のかな、またチャンスユンカーいた、ヘディングが当たったんですね。そうですね、後頭部、あ、横か、垣田がニア開けたところに仲間が入ってきた、チームを救うゴールを決めました。鈴木優真のヘッダーでリードしての折り返しになりましたが、水沼さん、まとめて前半どんな印象でしょうか。まあ、スペシャルマッチという一緒に続けよう、まあ、じゃないじゃん、一緒に続けよう、一緒に続スライズ、これ佐野です。しかし米本再び引っ掛けた、知念か、知念が競ります。おー、知念が来た、ナイスキーパー、前に出ました、ランゲラク、元と思って知念立てても左足、諦めずに反応しました知念、大歓声国立、素晴らしかったですけどね、まあ、その後に、まあ、ランゲラクが知念に足にちょっと引っかかってるんですね。でもやっぱりその後の弾いたボールに対してランゲラクの切り替えも早いんですよね。いろんな雰囲気ですけど、ちょっとですね、やばかったね、ナイスボール。その前に1本外してたからさ、だってキーパー近かったけど。めちゃめちゃ嬉しかったよ。めちゃくちゃ良かった。ナイスゲーム。お母さん見てる？お母さん見てる？お母さんありがとう。チレイ君、チレイ、チレイ、チレイ、初めてこんな大人数で点決めたかもしれない。いいね、結果もの出して。よかったね。食べちゃった。おい、売るのか。持って帰りないわ。
途中から入ることはなかったんで、まあ、どうやってうまく入ろうかっていうことを常に考えながらやって、まあ、追加点も取れてチームも勝ったのでホッとします。もう途中から見て海舟のゴールカットがもう何本もあったけど、個人的には自分のプレーはどう？いやー、まだ全然走れてないしきつかったし、なんでまあこれからもっとどんどんコンディション上げて、もっとチームに貢献できるようにやっていきたいなと思います。まあ、本当に今うまく全員で攻撃して全員で守備して本当にいいサッカーだったり、勝ちに対してすごいみんなが、貪欲にやれていると思うんで、これを引き続き続けて連勝をもっとどんどん伸ばしていけるようにやっていきたいなと思います。両方守備が堅いチームで、まあ、そこを受けにしているいいチームだと思うし、まあ、その中でどっちかが無失点でどっちかが得点取るだろうなっていう、そういう展開になるだろうなと僕も思ってたし、まあ、ここに来て選手全員が、まあ、自信を持って守備ができているので、そういう形も今日は出せたと思うし、まあ、それを伴ってゼロに抑えれたこと、そしてまた連勝を伸ばせたこと、まあ、とても良かったかなと思います。まだまだ僕は納得してない部分も多いし、もっとやっていかなきゃいけない部分もあるんで、チームのためにやれることをもっともっと増やしていきたいと思うし、またそれからこのような、まあ、こんぐらいの結果で満足せず、また上を目指していきたいと思うし、チーム全員でまた戦って次の試合も勝てるように、はい、準備していきたいと思います。やっぱり後ろがこうゼロで抑えることで、まあ、攻撃のアグレッシブさだったり、こう、まあ、切り替えからのトランジションしてそこから前に出てくっていうところはできてると思うし、本当にこれを、まあ、守備陣が特に継続するっていうところと、まあ、最後までしっかり諦めず体を張るっていうところは大事だと思うんで、まあ、引き続き、まあ、本当に今いい結果が出てるからこそ、まあ、これをもっとより高めて、まあ、次の試合も勝てるように取り組んでいきたいなというふうに思います。今日は5万人のサポーターがいい雰囲気作ってくれてたので、頭真っ白になってすごい嬉しかったです。こうゴールの場面は結構冷静にというか、そうですね、その前に1回チャンスあってキーパー止められたんですけど、こぼれ球転がってきて、相手もまさか多分自分がターンすると思ってなかったと思うんで、ターンで2人を2人にできたんで、まあ、シュートは気持ちで押し込みました。この5連勝どう次につなげて、そうですね、今はもうすごいチームがいい状態で、失点もディフェンス陣が、守ってくれてゼロで5試合来ているので、まずはしっかり守備から入って次の試合も勝ち点3取れるようにいい準備したいと思います。